疲れです。お疲れ様です。どうしたんですか。たまたま通りかかった感じで。建設するです。はい、アイスキーです。お疲れ様です。いや、どうぞ、お食べください。いただきます。よろしくお願いします。自然に近いから、いただきます。お祈りはいいですか。激害ゼロ、けんちゃんなんだって。いただきます。いただきます。じゃあ今日は、この話にしましょうよ。やっぱ年代別みたいな。俺の上じゃん。ああ、そうですね。50手前で、はい、25です。25、はい。ちょっとそんな話をなんかないですか、職人で。こう、もう1ヶ月ぐらいですか、入って。そうですね。どうですか、見てどうですか、その若者に対して。まあ僕らの若い頃と一足足場と若足場とか、はい、とはまたやり方が違うんだろうけど、はい、やり方は違いますね。それだけですか。そこで膨らませるってこと。そこも膨らましたい。ああ全て。まあでも最初一足足場が始まった頃は、うん、まあバカにじゃないけど、うん、今でもそういうやついますよ、コメント欄で。ほんと僕らもそうだったじゃないですか。あなたもトビじゃねえわとかじゃないですか。うんうん。だけどコメント欄で今でもいますけどね、結構さ、どっちがいないですよ。ん、いやでも頭使うのは多分一足の方が頭使うんじゃないかな。逆に、うん、組み方が。あ、こんなよくコメント欄で鉄骨とかやってる若そうともが、うん、まあ、22歳はそれ、そんなことわざわざコメントに書くアホみたいなやつ。どんなにお前じゃ鉄骨知っとんだっていうようなやつが書いてるわけじゃないですか。うんうん。まあ、当時の僕の18の時と同じですわ。おい、しばや勢いで、しばやどけとか言うわけじゃないですか。鉄骨を見て、うん、でもやってみてまともに組んでいくより、うん、品数も少なくできるし、それはバラす方が早くなってくるから、うんうん、まあこういう組み方もあるなとか。最後全部繋がらなんですからね、ほんで、うんうん、一瞬分からなんですからね、うんうん、絶対に。だからカチンとはまらんと。まあまあそうだね。そう、簡単に900とかピッチ割ってって、うん、合わんかったら合わんもんな。200とかもあるもんな、今、はい、で200一回逃げたら反対側も200逃げなかったんですもんね。まあ、それはだって枠でも一緒じゃん。ああ、まあまあそうです、うん、でも枠ってパイプで逃げるじゃないですか、絶対最後アンチ乗せて、うん、っていう感じになるで。で、かぶせアンチもあるじゃないですか。うんうん。で、ピケだとあの強度がないもんで、うんうん、片足でもあるな、絶対に繋がらないじゃないですか。うんうん。まあ、単管あれ単管で繋いでもいいんだろうけど、うん、そこなのかな。はい、そこが一番難しいと思うけど、俺もそれで。まあ、でも同じ割使えばいいんで。でも大きい物件だとあれだろ、マンションとかでこんだけの今日の物件とかも、あれはもう楽勝ですね。もう、まっすぐ、もう真っすぐなんで。かっけー、かっけーね、今言い方が。これは楽勝っすね。逆にお前からしたらどうなの。じゃあケンちゃん来とるやん。いやなんかもう歯動きやこのクソジジイって感じ。いや違うです、なんか申し訳ないのはあれですね、やっぱ。うん、なんで現場出てもらって、うん、なんか俺が悪いみたいや。いや違う違う。店長現場出るって言ったら俺だから。大変じゃないですか、やっぱり重いし。うんうん。なんか申し訳ないです。あ、なるほどな。そう感じるんですか、そういうの。まあ感じるよ。あ、どうですか。うん。もういいよいいよみたいな感じで。でもいいよいいよって言われて、分かったよっていう感じでもないじゃん。うん。うん、それはね。うん。うん、だったらもう混んでいいよってなるから、うん、普段できることはやるし、うん、いつもショートセットなんですか。いやそんなことないですよ。バラバラ。なるほど。なんだろうもんな。あいがいがいよ。先輩だってやりづらいじゃん。もうやりづらいもんでさ。ん？おるわよ。まあ今日聞いとったな。はい。ケンちゃんおるかって。ある程度、ケンちゃんも戦力になっとん。はい。いや、本当です。なんなら、やっぱ新生が1馬力だとしたら 何馬力、0.8 馬力か。そんなあんまりねえんだろ。逆に馬力じゃないですよ、やっぱどんどりも組みやすいですよ。今まで5チームだったのが、うん、6チームにもなるんで。ああ、運転もあるもんね。そうです、そうです。ちょっとできる実習生連れて、そうです、ちょっと6チームとか連れて、はい、まずベルスかって。トラックされとんの。トラックあります。あ、そうですね、ジャックとか、まあ、その辺の経験はありますからね。ジャックなんか乗れますもんね。続きます、体。ん、体続きます。慣れてきたよ、もう。
あ、マジかライブやっぱ上手いな49だよあのさ、はい、俺のことは分かっとるでさ、はい、絡みやすいんだけどさ、はい、翔くんとかはさ、はい、みんな若いメンバーは、はい、分からんじゃん俺のノリがさ、はい、だって俺が冗談で言っても、はい、何みたいな感じになるといかんもんね、はい、分かりますよ翔と同じなんです翔とリュウジと同じなんですよ冗談がつまんないから分かんないですよ周りがん分かりますで絡みづらい人ですよね、まあ、よく言うんですよ先輩他の先輩とかでも、うん、もっと俺を絡んでくれてって絡んでくれてって大体絡みづらいよねって言ってそれってお前が作っていくもんでこっちからやるもんじゃねえからってだけどやっぱそういう仲いい先輩とかおるじゃないですか、うんうん、絡みやすくて、うん、あ勉強しようよみたいな先輩もおるじゃないですかでそういう人ってやっぱり上手いじゃないですかでだんだん何回も飲んどるうちに文句も言えるっていうか冗談ですけど、うん、そのコントできるわけじゃないですか、うん、飲んどるのも半分はコントみたいなもんじゃないですかみたいなガッチャガッチャやって女の子笑ってあ楽しかったな帰ろっかみたいなもんじゃないですかでも大体絡みづらいっつってケンちゃんってそうやって言いますからねいや絡んでもいい、取れた。だから絡んでもいいんだけど、はい、いいえ取れた。相手のことを気にしちゃうじゃん。ああ。その翔たちに上手に絡んでいったらいいじゃないですか。その絡むんじゃなくて、喋、うん、るとか、進行よとか、うん、そういうみたいに言わんじゃないですか。それ全社員に俺僕思います。営業とかも、でなんかモヤモヤなんかあいつダメだとかいいとか言って、じゃあ話せよってじゃんって言って、で話したら全然違いましたとか。結構あるじゃないですか。コミュ力が低い。この間さ、一回飲んだからさ、はい、時に、もう俺から誘うことはないです。俺も誘ったわけじゃないけど、はい、時に誘われたら、あ、まあ別にあの飲み方でいいんだって思うだけで。あ、どういうことですか、どういうことですか。翔たちと、みんな飲んで、うん、自分から誘えばいいじゃないですか。ちょっと行こうよって言って。で、だから一回この間飲んだから。みんなその怪我したくないんですよね。んコメント欄ありそうだな昼飯中にこんなお説教されたねえわとか言ってでそうじゃないですかでも誰もみんな傷つけなきゃないから自分が、うん、自分から言えない、うん、みたいな、うん、でもそこを切り込んでいかんと5年かけて仲良くなったら誰でもできますけど、まあ、一緒に汗流すのも大事ですけどねもちろんやっぱ違うんじゃない一緒に現場で立ってたりするといやそうですねちょっと声かけやすくなるし、はい、ああケンちゃんどうって言って大丈夫かなしとか言っていいですけどいやいやめっちゃ動いてますよとか、まあ、助かってますよってやっぱりみんな言うからあそれ良かったなって俺もなるじゃないですかそれっていうのはいいですよねなんかちょっと嬉しくないと思うんですかバカかお前泣いてお前泣いてねえって泣いてないですなんかまあ煽るな、はい、煽ってくるなそれカメラ回ってますからこれが僕の仕事なんで視聴者に叩かれても叩かれてもガチャガチャ言うのかあれでもそうやっぱまだ喋りづらいいや、ないです、そういうのいや、ないんですよ、喋れじゃん、まあ、別に誰に出たいでしょ、100人中100人とも喋りづらいでしょいや、違うですよ、それはカメラがあるんで喋りづらいっていうのでカメラないと思いますね、喋らないめっちゃ喋ります誰にケンちゃんに結構喋りますよねうんでも一番喋ると思うよ嘘つくなお前誰ポイント見る人お前俺以外ポイントあげんでいいんだよ嘘あ結構なんかでも飯行きましょうとかないだろお前らこっち住んでるお前今週3か週4も見てるらしいそうです毎日です収録会社違う結婚したじゃん年上っていうのはですね、やっぱ飯誘いづらいとか、喋りやすいんですけど、だってどこ互いにそうなっちゃってるな、誘いづらいんだろ、まあ、ちょこっと行きましょうかっていうのじゃあ俺さ、仕事終わるじゃん、いつも、はい、ドバで、積み込み、で、みんな喋っとる時あるじゃん、はい、その時にさ、その会話に俺が入っても、あんま足しにならんかなと思って、さっき帰りますって、いつも帰るの、そこにおって、もしかしたら聞かれたくないことがあるかもしれんし、俺が聞かん方が良かったことがあるかもしれんもんね、そこまで立ち入らずに、先に帰れば、先に帰る、お疲れ様でした。そうですね、うん、それも正論じゃないですか、うん、でもやっぱり踏み込みが他人と、やっぱ関係で絶対できないじゃないですか、うん、僕の踏み込み、超強いですからね。ダメ、痛いでしょ。バチャーン。だって、一
人のことを考えずグイグイ来るでね。だけどあんな気使ってるとこもあるじゃないですか、俺って多分。ああまあいいかなとか、まあ入ってないかなとか。でも僕も多分コミュ力高いっていうか、まあね、で僕の仕事はまあ人見ることなんで、うん、その子だってまあね、まあ言い方悪いけど金払ってるもんで、給料、まあ全社員ですよ、健ちゃんとかじゃなくて。だからやっぱ見定めていかなかった。俺社員にもはっきり言ってますよ、1年2年追って辞めてくって。一番そいつにもそんなし、会社にもそんなのって。だから合わないかったらやっぱ3ヶ月ぐらいで辞めてもらった方がその子にとってもプラスだし、会社にとってもプラスだし、いやよう言うんですけど。だからまあ僕は踏み込むようにはしたんですけど、まあ、強すぎますわね、僕は。大地を揺るがす踏み込みですわね。なんかみんな足場って今そうですよね、テラぐらいじゃないです、ちょっと踏み込み強いっていうか、嫌がってでも誘って。でもそうじゃないですか、僕なんか店長クラスでも言うんですけど、飯誘うと嫌がるんで、嫌がるでしょ、俺も嫌だったもんって、上司と飯食いに行くのなんて。でもやっぱ行くことで仲良くなったらもう誘いやすいとか。でもみんな足場もそうじゃないですか、まあ、でも俺が誘うと今日も帰るとか言いましたけど、まあ、仲良くなっていくと、あ社長連れてくださいよじゃないけど、木の森隆二とかね、もう一回行くかーって言って、何でも行くって言ってたら、出てらっしゃいますって。で11時半だったんだね。じゃあ僕も11時半だぞ、11時半だったから、はい、もう11時だな、もう帰ろうぜって。もうなんかあんま遅なるのやろうね、行くよもう一回って、出てらっしゃいますって言ったら、いっしょー、ケンタロウもって、ケンタロウも出てらっしゃいますって言って、まだ10時半だぞって言って。そういうもんじゃないですか、そういうのはやっぱ関係ちょっとずつね。いきなり踏み込んだらやっぱり相手ごめんと思うけど。父さんいくつ？52歳っすね。変わらんすか、そんな変わらんもん。変わらんすよ。逆にも息子いくつですか？うわ、23かな。いや変わらんすよね。ちょうどいいか、ちょくりってちょっとずれてるじゃないですか。どうですか、いや、そういうのでやりづらいってこともあるんですか？俺、いや、そんなのないよ。世代が違いすぎて、まあ入らん方がいいかなみたいな。じゃあやっぱさ、世代がで違うじゃん、うん、そうすると若者は若者のノリもあるだろうし、うんうん、だってそこでさ、今までさ俺が来る前にあったそのあれがあるじゃん、はい、仲の良さとか、はい、パターンがあるわけ、はい、そこに俺が入ってきて、はい、いきなりそれを我が乱れるのもおかしくなるし、はい、ジュノに入ってかなあかんわけじゃん、はいはい、それをいきなり飲みに行こうぜとか、はい、飯食いに行こうぜってなって、ああ、それ1回目は気を使ってくれて、ああ、いいですよ、俺もいいけど、ああ、でそれに調子乗って、ああ、また俺が今日も行きますかとか、ああ、今週どうですかとか、ああ、ご飯行きますか、どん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 誘ったら、うん、ああ、そうですよね、なるかもしれない。ああ、まあそれはまあ関係性ですからね、うん、だから自分だけどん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 突っ張っていくと、別に、まあ、そういうことです。俺が社長でもなければ、うん、俺についてこいっていう、うん、立場でもないからさ、うんうん、現状ね、はい、まだ、うん、まだってことはやっぱそこ狙ってるわけですか、ね、違う、そこ狙ってるんですか、違う、その仲良くなったら仲良くなったら、はい、また変わってくるじゃん、あ、まあまあちょっとずつっていうのもあるさね、うん、関係がね、まあやっぱ誘いづらいとこもあるんだよ、あります、ね、全然誘いづらいとか、喋りやすいんですけど、喋、うん、りやすい、喋りやすいです、本当、はい、逆に絶対喋りづらいけどな。なんで？逆になんで？めんどくさそう。いやいや、やっぱ先輩だし、もちろん。うん、ね、やっぱもう考え方固まってるじゃないですか、ある程度。で、もう俺は俺の考え方こっちぶつけても、あ、わかりましたみたいな感じじゃないですか。ケンちゃん、いやいや、違うって言うじゃないですか。いや、もういいですよ。あ、そういうことね。それそうじゃないですか。絡みやすいわ、お前も嘘だわ。ちょっとオブラートに包んだわ。絡みやすいっていうか。リュウジと、じゃあショウと、トシ君と。あ、トシ君、じゃあケンちゃんみたいな、どっちが絡みやすい。あ、それはやっぱトシ君ですか。あ、トシ君絡みやすいって言うでしょ。お前たぶん、トシ君にしりやばいですよ。トシ君にしりやばい。トシ君にしりやばい。あ、絡みづらいってよ。昔は絡みづらかったですよ、ね、あ、今全然トシ君もいい人だね、秋葉。お疲れ様です。今日の職人飯は盛り上がらなかったな。すごい、や、職人だけでやりたいな。シャッチの顔でな、めんどくさい。俺は職人だから職人飯や。はい、じゃあ皆さん、はい、今日はまあ、閉めますけど、あの、あ、外壁塗装のマッチングと、
あの求人マッチングを今やってますので、ぜひそちらの方の登録もよろしくお願いします。はい、マッチングね。マッチング、いや求人本当でもいいですよ。登録者はその会社側から声をかけれるんです、まあ、今それアップデート5ですから、うん、普通と違うじゃないですか。自分がここに働きに行きたいとか、あそこ行きたいとか言ってるけど、自分のプロフィールとかいろいろ更新して、まあ、いくらぐらい給料欲しいとか言えばこうとか書いたら、会社側から今度は職人が選べる方になるとかね、うん、まあ、両方できるようにしたいなと思って、まあ、そこもちょっとアップデート今やっとるんで、ぜひそちらの方も楽しみにしてください。またねー。